はい、皆さんこんにちは、フラワーティスシュンです。皆さん知ってますか？小学生のなりたい職業ランキングトップ5にお花関係の仕事っていうのが入ってくるんですよ。これすごく嬉しいことなんですけど、ところがこれどんどん大きくなってくると、どんどんランキングが下がっていっちゃうんですよね。これ何なんだろうと考えたんですけど、やっぱり身近じゃないからいけないと思うんですよ。なのでこのフラワー TV では、このね、これを見てるだけでもうフラワーデザイナーとかフラワーアーティストにみんながなれるようにしてやるぜ。だからぜひ僕についてきてください。今日はね、早速カラーというお花のハンドタイドブーケを皆さんに教えたいと思います。では早速いってみましょう。いくぜ、カモン。はい、これが今日の花材です。これがね、カラーというお花です。これのハンドタイドブーケって完全にこうウェディングでお嫁さんが持つブーケを作ります。これはね、実際に本当にこうこのブーケを明日お嫁さんが持つものなんで、かなりリアルです。では早速作っていきましょう。はい、まずこのカラーっていう花はね、この頭、カラーの頭っていうか、このお花の部分ねをこう床にそのままつけると傷みやすいから、必ずこうね、空中に浮かせるようにして置いておきます。まあ、例えば桶なんかにつけとけばそういう状態になりますよね。あとこのグリーンをね、使っていくんですけれども、ハンドタイドブーケってこの手で握っていくブーケになりますから、こういうグリーンの加工とかが後からはできないんです。なのでまず最初にそのグリーンの加工をやっていきます。はい、まずこれはね、ドラセナっていう葉っぱなんですけれども、このドラセナっていう葉っぱは、これを葉っぱをね、全部1枚ずつこういう風に取っていきます。こういう状態ですね、こういう状態にしていきます。次にこのね、キキョウランという葉っぱなんですけれども、この葉っぱもこれ全部1枚ずつにしていきましょう。こういう状態ですね。では組み上げていきましょう。まず最初にこうね、パッと見お花が綺麗なやつを一番前に持ちます。でカラーってこうやってやるとこう曲がるんですよね。こうやってやると自由に曲がります。なので、これを利用して形を作っていきましょう。で不要な部分は先に切り取ります。でこう前に流す部分ですね、この前に流す部分がこう横から見ると同じ長さにはなってないんですね。こういうふうに揃えていきます。同じ長さになるとかっこ悪くなります。したらここでこのキキョウランを流します。こういう状態ですね、横から見るとね。はい、途中経過ですけど、まあ、こういう流れですね。こういう流れになっていきます。
上がりです。ちょっと結束しますね。はい、こちらで完成です。これがいいですね。カラーがこういうふうにだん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 ここからこう落ち着こう短くなって持ってるのが分かりますかね。最後ここ一番難しいんですけど、ここのここ持つとこがここで、持つとこがここで、ここでエンドラインの花が終わります。だいたい最後の花は、このぐらいの長さですね。ちょっと短めです。こういうのを覚えておくと作りやすいです。でここのねリーフ、このリーフはこう丸めてここのバンディングで握り込んでますね。このように、こうすることによって、ここに空間、花の空間を生みます。これがないとやっぱりこういうブーケは完成しません。でこれねホチキスで丸めるとブーケの場合は必ず弾けちゃうんで、これは完全に握り込みましょう。で最後このレッドダッチェスで、ここの手前の部分を締めてますね。こういう最後の締める葉っぱも必ず必要です。裏側もこういう風になってますね。まあ実際こんな感じです。はい、こういう状態です。まあこれを持つ、明日持つ女の子もね結構大きい子なんで、このぐらいのブーケがかっこいいと思います。こう持ったら超モデルっぽい、もうかっこいい、ね、俺が持っちゃおう。ぜひこのカラーのブーケだけは本当練習しなきゃダメなんで、ぜひトライしてみてください。なかなかねやっぱりやらないとできませんので、やってみましょう。じゃあまた次回いろんなブーケも作っていきたいと思います。またお会いしましょう。 See you next time.